君こそアスリート。今回はアクティブスポーツでトップ選手を目指すアスリートを応援する夢未来サポートプロジェクトを紹介します。震災後やはり子どもたちの活躍する場所を場をもっと大人たちが作っていこうということで、考えられたそのプロジェクトの一環なんですよ。現在プロジェクトでは10人の選手をサポート。選手たちは東北大会、全国大会で活躍しています。選手たちの強さの秘密、それは切磋琢磨し合える仲間の存在です。楽しみ方、スポーツは認知はされてると思うんですけど、サッカーだったり野球だったり皆さんが経験のあるスポーツまでにはまだ達してはないですね。一人でやってるスポーツしか見れないかもしれませんけど、意外と結構チームワークだったり友達のセッションだったり声の掛け合いで上手くなる子たちが多いので、まあそういう心のやっぱ強さっていうものですかね、が一番成長のもとなんですね。やっぱ自分のモチベーションも上がるし、こう周りの子とかがこう大会とかで勝ったりとか、なんかすごい動画撮ってたりしたらやっぱ自分もテンション上がるんで、こうなんか高め合っていると思います。未知数の可能性を秘める選手たち、周囲からのサポートを受けそれぞれの夢へと向かいます。僕の夢はスケボーの壁になることです。いろんな人にもっと知ってもらいたいなって思います。大きい大会で上位に入ってプロになることです。スノーボードとスケートボードを両立できるようにしたい。私とか他のみんなとか楽しくやってるのを見て楽しそうだなって興味を持ってくれる人が増えるように頑張りたいなって思っています。世界はきっと楽しいから始まる。